なんか表情は余裕があるというか、はい、そうですね、はい、微笑んでる感じで、はい、お姉さんの品格がありますか、はい、ちょっと苦しそうだし、はい、まあ、清水ダブなんと吐く、あらあらあら、そしてお高瀬のペイも統一染まりそうな、うん、そして吐くペイなどは安田からスッと手順で出そうですね。そうですね、安田プロも悪すぎるハイパイというわけでもないんで、うん、まあ、ストレートに来そうですもんね。みんな吐く持ってるから吐く、あ、なんか、あ、何個これはどっちかに寄せるんですかね。ドラーローピンですからね、はい、ピンズですかね。もしかしたら寄せないでローピン使ってダブナンもあるし、あ、これハクがポンでしょう、はい、さあ清水ダブナンハク、でもちゃんとあるから別にドラ切ってもっていうところがありますよね、はい、ただここはピンズの方に寄せましたね。うん、ちょっと今まさかトーンを重ねたら追走まであるんじゃないかと今確かに、ね、思ったんですが、トーンが今サクサクっと切れて、はい、さあそしてペイもポンだ、はい、これで本一のイーシャンテン、はい、ダブナンが隠れてますからね。そうですよね、三役本一ドラハネマンの形もあります、はい、隠れあんこって本当怖いですよ ね、 ねそろそろ周りも本一かなって思ってるので、チーマン9万9万で9万のポン、はい、しやすいパイだね、はい、はい、それを統一落とすということで、ね、はい、なんか作ってるというか寄せてる感じがしますが、はい、ただ難しい水はね、こっからは難しいですよね。そうですよね、変3品を埋められるかどうか、変3品を打ちできたら何をどっちに取るかとか、うん、そういった意味ではね、はい、石の下ちゃんいるっていうのはある意味有利な材料かもしれないですよね。そうですよね、石プロは もちろん親番ですから守ってられないですよね、はい、ラスベの親番ですから、それはもうもちろん攻撃もありたいですもんね、うん、サプロもシャアを切るのにも少し悩みますよね。ちょっと怖いですね、はい、さあそして石井のツモが効いていない、はい、清水のツモ切りが繰り返されている、それがイーペーコー系の形ができました、はい、イーシャンテンですね、はい、あ、鈴崎も数万を引いてこれで差し子も見えてきたぞ、はい、さあ金谷染めた白は取っておきの安全牌ということで一応残してます ね、 そうですね、さあこれでだいぶ楽になった清水の形、悩ましいですね。そして安田もくっつきのイーシャンテンにと変化する、はい、鈴崎も、ね、はい、カンスピー埋めたら、はい、みんなどんどんと前に出てきます、はい、さあまずテンパ入れたのが安田、さあこれはイーペーコー計画でピンフィーペーコードライチのスチーピンだ、はい、ピンズが意外とみんな持ってないんですよね。そうですね、あ、このチーピンどうだ、ドラがローピン、プロは先本店を入れた、はい、さあこれで倍満のテンパイか、三役本一トイトイドラドラだ、わあ。ちょっと予想外のいいピンだったんで、はい、ちょっと清水も反応が遅れましたね今。そうですね、うん、ローピンから受けを変えるっていうこともありそうですよね、もしかしたら。ああ短期待ちで、はい、短期待ちで、あのちゃんと本一トイトイにもなるので、うん、ただ今あの石井がイーシャンテンなんですけど、はいはい、ローピンチーピンどっち来ても当たりなんですよね。あ、安田プロにも当たるし、そうなんです、積んでる状態なんですよね、はい、今どちらかが待ち替えになればまだいいんですが、はい、そうですね、調子が悪い時はこういうのがずっと出番入っちゃったりする、はい、ただもうローピンチーピン清水プロに、あ、ここで本狼がついた、はい、三役本一本狼トイトイ、はい、バイマンはバイマンですが、はい、石プロはローピンは今出たんでね、打つかもしれないですけど、出なかったら打たなかったかもしれない、もう怖いですもんね、あんなポンが見つかったら。さあ鈴崎ダブナンはションパイです、清水の手にはアンコなんですが、はい、このテンパイを取れるかどうか、ドラを出てきた、ドラを切ってきた清水、やはり打てない、ここは回りますよね。さあこれで石助かった、はい、そして闇天、さあチーピンがこれで安田の上がりだ、はい、ピンフイペーコードライチ3900は4200、はい、安田プロがアドバンテージを広げる形になりましたけどね、なりましたね、はい、でもこの一曲すごかったですね、すごかったですね、みんな手が